フリーになりました。除雪はですね、結構間に合わないような感じですね。360-1Rで撮ってます。午前中ちょっと出てまして、まあ買い物とかそんな感じでね、出てたんですけど、まあ途中からすごい降りになりましたんでね、名古屋ナンバー車が、現在の視界はだいたい150-200ってとこですかね。全く辺り一面真っ白です。積雪はだいたい40センチくらいですかね。今年一番の初雪としたら、まあまあの降りだと思います。このガードポールのところへさらに継ぎ足して赤白のゼブラポールがつけてあります。これは積雪でですね、ポールが見えなくなるんで、そこへ継ぎ足して、さらに継ぎ足して、路肩をですね、表してます。路肩ここまでということですね。それでもね、もう地吹雪状態になれば全く見えないですね。どこまでが道なのか全く見えなくなります。だいたいこの辺りで通常1m80-2m くらい、まあ、2メートル前後ぐらいですねの積雪となります。まあ今年はどうなんでしょうかね。まあ例年並みという予報が出てますけど、去年は助かりました。雪が少なくて、突然ですね、何かカチカチという雑音が入って音が取れなくなりました。アフレコでこれから行きたいと思います。すいません。ここはですね、野沢温泉村の手前あたりになりますね。十字原だと思います。勾配のきつい上り坂ですね。圧雪、凍結の上に新雪が積もってかなり滑りやすいような感じでした。まあ四駆ですしね、タイヤもスタッドレス、まあある程度グリップが効いておりましたので、それほど滑るような感じはありませんでした。見通しというかですね、視界が非常に悪かったですね。ここら辺まで来ると
左側がですね、崖のようなところで、かなりちょっといつも危ないと思う場所です。下がなんか凍ってるのが分かりますでしょうか。あのブレーキテストをですね、ちょっとやってみますね。前後に車はいません。ここでですね、パニックブレーキをちょっと、はい。こういったですね、滑りやすい道路は、ABS 効かせるにはですね、渾身の力を振り絞って、ブレーキを踏む必要があります。甘くですね、踏んでるとやっぱり効きが悪いというか、全く効かない状態ですね。効かない状態で、衝突してしまうのは、踏みが甘いんですよね。ブレーキペダルの踏みが甘いというのが大体の原因ですね。雪道の。いや、すげえ、屋根の上に1メートルぐらい、雪を積んだ車が今行きました。この辺りまで来ますとですね、ここはもう、野沢温泉村の村内ですね。ここを左に曲がって、国道117号線方面へ向かっています。はい、左側は、中大小を過ぎました。やっぱり路面がですね、こう洗濯板状になってまして、やっぱり、状態が悪いですね。ですんで、カチャカチャといったようなね、ノイズが入ったり、します。それからやっぱりね、あんまりこれマイクの調子が良くないというか、ちょっと雪の中で使ったもんですから、濡れたせいもあるかもしれないですね。まあよく乾燥させてから使えばよかったんですけどね。はい、117号線出ました。ここを左へ曲がって、市内方面へ向かいます。こんな状態ですよね。ずっとものすごい降り方です、この頃ね。完全に視界が奪われて、路肩もどのあたりまでがというような感じでしたね。デフロストも効かないし、グレーダーが来ましたね。このグレーダーの通った後は滑りやすいので注意ですね。ブルトーザーの雪かきのバンの走った後はですね、非常に滑りますので、特に歩行するときは気をつけた方がいいですね。まあ、もちろん車も滑ります。今日はですね、あっという間に、10センチ20センチ積もりますので、もう除雪車がひっきりなしですね。大変です。ということでですね、いかがだったでしょうか。令和2年12月16日の大雪警報の中の大発ウェイクで、ちょっと偵察に出たという動画でした。まあ、四駆ですからね、四輪駆動ですので、まあ、過信は禁物ですけれども、結構、やっぱり信頼性がありますよね、四輪駆動は、雪道では。そういうことで、また次回動画で
動画でお会いいたしましょう。さようなら。